台湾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 だ。エキゾチックで緑あふれるお芋の形の島、フルーツいっぱい優しさいっぱい南の癒しの島。見たい食べたい行きたいワン台台台台台湾だ。見たい食べたい行きたいワン台湾台湾台湾だ。魅惑ワクワクグルメパクパクお芋の形の島、歴史がいっぱい友達いっぱい一番身近な島。夜市、温泉、エステにスイーツだって楽しめちゃう世界の